の番組自体がそういうのに抗ってるっていうか、俺よくいろんなところで言ってんだけど、大人になったり経営者になったり政治家になったり学校の先生になったりねすると、もしくはメディア関連やると、こういう発言はしちゃダメだ、これは失言だとかって言葉を選んでさ行く社会っていうのがあるんだよ、日本特にね。世の中がなんていうの、だんだん息苦しくなって